計で。確定申告書等作成コーナーの画面になっております。こちらが作成コーナーのトップ画面という形になります。本日はですね、作成した申告書を e-tax では送信ちょっとできないので書面提出の方を便宜的にクリックしていただきたいと思います。それではクリックお願いします。チェックマークのタップですね。はい、一番下の下の下の次へ。はい、こちらの画面、提出方法の選択、それから生年月日の入力、こちらをする画面になっております。本日は申告書を印刷して税務署へ提出という前提で行いますので、確定申告書を印刷して税務署へ提出という方にチェックを入れてください。入力終了しますとですね、こちら申告書等の印刷画面に遷移します。今日は申告書を印刷して提出するという前提で進んでおりますので、実際に印刷されますですね、申告書の画面が表示されます。とても簡単で便利という印象を受けました。案内に従って操作すれば、計算間違いすることなく最後まで入力できますし、24時間いつでもどこでも申告書を作れるので、ぜひ皆さんに使っていただきたいなと思います。私確定申告をしてみる前は本当に難しいものなのかなと思っていたんですけれども、実際にやってみてですね、お年寄りの方などにも簡単にできるんだよっていうのを教えたいなと思いました。はい、申告書の作成は国税庁のホームページでよろしくお願いします。